奥を取っていく、クロスシュートへ、ソメの打てるか、もう一回セカンドボール、サイトが落として、中原左足伸びていくボール、あ、流れますが折り返した、およく最後クリアをしました。ですか、ね、ですね、はい、津田島ボールキープ、津田島アウトに出した、さあここからどうするか、左足で打っていきました、ソメの山田ぞ、山田落として、ワンタッチで前線に出していく、しかしここには選手がいない、おっと流れたぞ、津田島のシュート、ブロックをされて、これは梅木へのボール、鈴木義則に当たって原輝樹、まあ、最後の1対1の安定感、さあここで梅木が奪った、1対1になる、梅木のフィニッシュ、1対1になったところ、当たってますね、中には梅木がいる、あー、いいと、梅木に渡った、シルビオジュニオール。浮かせた、清水後ろ5枚、鈴木義則です、ここはせき止めた鈴木義則、折り返しのボール、シルビオジュニオール、大きくクリアはし、1枚2枚の関わりだけじゃなくて、まあ、後ろが厚みを持って出ていくっていうのは、まあ、そして町田も新たにメンバー交代、スタンバイの姿も見えますが、ここはさあ乾が剥がしていく、そして乾のシュートは最年長ラウンダーのボールです、水谷かわしてシュートを打ちますが、これはディ